終わりだな。うわー、まあ、今までねあれもっと高い、あれあら、やばいよやばいよ。これも大丈夫ですかよ。いや、ここもやばいよ。やばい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 。やばいぞ、やばいやばい。上さ上さ。はいはいはい。和田さん、早く早く。はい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 。和田さん。みんな中だったらまだ大丈夫だね。友達心配だ。みんな中は大丈夫だ。あそこは大丈夫だから。